ご乗車ありがとうございます。この電車は各駅停車太田行きです。次はパパラです。お客様にお願いいたします。車内は禁煙です。おタバコは吸わないようお願いいたします。
まもなく福井です。次は東武泉です。まもなく東武泉です。次は足利市です。まもなく足利市です。
次は太田終点です。ご乗車ありがとうございました。まもなく太田終点です。伊勢崎方面と桐生線、新桐生、赤城方面、小泉線、有内方面ご利用のお客様はお乗り換えです。お忘れ物ございませんようお気をつけください。本日も東武鉄道をご利用いただきましてありがとうございました。